じゃあ、雄一郎には無茶ぶり一発芸をやってみて、やってもらいたいと思います。はい、ちょっと待って、でもさ、はい、俺ちょっとこれ自分で言うのはあれだけどさ、ムーンボール2回行った2回行ったってたくさん書いてある。あ、おい、おい、それで地球守れんのか。嘘ついといて。お、地球守れんのか。守れないっす。やるよな。やります。じゃあ分かりました、分かりました。はい、2人でやっていただきましょう。やりましょう。はい、2人で。じゃあちょっと2人今耳打ちしていいんで、2人でできる。あ、そうですね。じゃあ一緒にやろう。一緒にモノマネちょっと募集しよう。2人でできるモノマネを2人組、2人組の なんかコメントで募集したいと思います。はい、さあさあ、いろんなのあります。あ、まあ、シンクロだ、フォーリンラブ、オードリー、招集力できねえな。ザタッチ、招集力、ライブバージョン、ライブバージョン、招集力そんないの。招集力のライブバージョン。あ、ラララライ体操いいじゃないですか。俺それあんまり分かんないんだよな。分かんないのか。もう何、ほら招集力って地味にウケるよね。招集力のライブバージョンやってよ。できる。で、真央が子役の。いいよいいよ。一番難しい。できます、できます。何でしょう。それやって。丸も、丸も、丸丸モリモリでいいじゃん。え、丸丸モリモリ。まあ、じゃあ丸丸モリモリが分かんなかったら、もう雰囲気で、雰囲気で、歌詞も雰囲気で歌いつつ、はい、やってください。分かった。いきますよ。丸丸モリモリ、奇跡の丸モリです。せーの、丸丸モリモリ、みんな食べるよ、つるつるてかてか、明日も晴れるかな。最後ドラゴンボールじゃん。いや、お腹出して寝るなよ。もうやめだやめだ、もう帰ろうぜ。待って待って、タッキーさん、タッキーさん、俺ダメだよこれ。本気でやったんだよ俺。ふざけんなよ。いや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 、丸もね、ちゃんとやってくれよ。丸も奇跡だよ、奇跡。もうそんなね、甘っちょろいね、やっぱりね、罰ゲームじゃダメだこれ。やっぱり、ね、なんか自由になってくると、なんかそういう緩い感じになってくるから、はい、もう最後に、最初にもう罰ゲーム言っときます、はい、最後は30秒マジックすぐりです。で、一人の人が負けたらマジで3人で押さえつけてやります。もうどんなことがあっても。わかりました。わかりました。それはもうどんな姿でも続けますからね。いいっすか。はい、最後いきますよ。じゃあ最後、絶対負けたくないこれ。最後のゲーム、最後のゲーム、じゃあちょっとみんなに、あ、俺ね、一個いいの考えたの。じゃあ何すか、言っていいっすか。はいはい。みんな、よくその千田光男なはなはみたいなある、うん、あるじゃないですか、うん、あれを改良して、じゃあ大石、手塚、富士、この3人だけに絞って。大石、手塚、富士、はい。例えば大石だと大石秀一郎が下の名前じゃないですか、はい、大石、秀一郎、ムーンボレー、両方の人がやる。で、これが難しい、難しいよこれ。むずいね。例えば手塚、手塚社長の名前だっけ、国光さん。部長の名前忘れてない。国光さんでしょ。手塚、国光、手塚ゾーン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 、はい。それで、富士、例えばじゃあ富士俊介、じゃあつばめ返し、つばめ返し、つばめ返しでやりましょう。それを頭使わないといけないですからね。それは言うトップの人が、はい、その名前を指定できる、指定できます、はい、あれ、はい、誰と誰と誰、富士、富士、手塚、大石、大石、はい。一回練習しましょうか。一回練習、これちょっと、はい、入らそう。はい、いきますよ、はい、じゃあ富士俊介、つばめ返し。え、俺やっちゃダメなの。違う、真ん中の人以外がやって、これ多分すぐ終わっちゃうんで2回ペケにします。そう、で周りに横の2人がやったら、うん、その刺された人が次まで言い出す。もう一回やりましょうか、簡単に。いきますよ、いきますよ。つばめ返しじゃねえよ、俊介、つばめ返し、菊丸。なんでやねん。大石と菊丸と、すいませんね皆さん、番組始まる前にこれやるべきなんですけど、ちょっと時間がなかったんでできなかったんですね。はい、大石でいいですか、じゃあ、うん、大石、秀一郎で、俺と雄一郎がムーンボレ ー, ムーンボレー、いいですか。これ初めゆっくりですよ、はい、ゆっくりでいいですけど、一回だけじゃあ練習します、はい、次本番ですか、これ練習ね、はい、オッケーオッケー。じゃあ俺からいきます、はい、手塚、国光、手塚ゾーン、手塚ゾーン、手塚、国光、手塚ゾーン、ちょっと待って、そういうことよ。お前学習しねえな。なんでダメだよ。刺されてたでしょ。お前手塚ゾーンじゃねえよ。真ん中にいるのに手塚ゾーンじゃねえよ。必死か。大丈夫よこれ、もう進まねえよ。本当の深夜番組やられてきました。いいですか、いきますよ。オッケー、いきますよ。これ2ペケね。2ペケですよ。2ペケ。
じゃあ2回負けた人にします？いや、いきますね。じゃあ、隣の人がやるんだよね。そうですね。かかってこい。いきますよ。まあ、ゆっくりでもいいですよ。手塚クリミツ手塚ゾーン手塚クリミツ手塚ゾーン大石周一郎ムーンボレー大石周一郎ムーンボレーダメだダメだアウトまあアウトまあアウトムーンボレーすげえムーンボレーねえもう皆さんねえもうどんどんついてきてるでいきますよはいもう次負けたらもうダメだねいい ?OK はいどうぞ手塚クリミツ手塚ゾーンうわー始まった俺もお前もだよトロリジョン今さら何言ってんだよお前え俺もじゃねえよお前だって俺サイドじゃねえじゃんと思ってさサイドじゃ隣じゃねえかよ大丈夫かもうこれ2秒俺ら余裕やりましたユータの横いないから俺も入るんだねうんそこ大丈夫かユータの横いないっていうのはタッキーさんの立場だからねお前はいるからここに今友達いるからねちょっと2人に先に言っていいこれマジで俺んちじゃねえかなこれ番組やってっからなそうだよあのね真面目にやってよ俺んちじゃねえから原因はこの布団にありますこれねこの布団にあります治んじゃうんだよねそうなんだよねさあ行きますよ OK じゃあ引っかかった雄一郎から行きましょうか、はい、手塚国光手塚ゾーン手塚ゾーンなんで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 よなんでダメだはいというわけで罰ゲームは浜口選手に決まりましただってさちょっと待ってよ今だって雄一郎でしょ何待って待ってじゃあ理由聞きましょうどうしたんですかだって今ゆういちろうにやったんでしょいやあゆうたにやったの、ね、あそれが見えなかったの校長どうしますかこれもう一回もう一回、はい、じゃあもうちょっと円になるじゃん円に、はい、じゃあさもうちょっと後ろ下がってもらえばいいんじゃない OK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 、ねね、ちゃんと映るようにしてくださいねやべえ顎痛いてはい行きますよこれ楽しいね。いや、あのね、これね、昼間やったらそんな正しくないこれ、はい、今あこのアップ立てるぐらいでやるとちょうどいい行きますよはい手塚クリミツ手塚ゾーン手塚クリミツ手塚ゾーンダメだもうお前何やってもダメだもうアウトさあというわけで今日の罰ゲームは浜尾京介くんになりましたさあやってまいりましたねこのオーナーじゃあまずどこ押さえこれ横に寝てもらった方がいいんじゃないですかちょちょちょ横に寝てごらん縦寝縦寝の方がいいですね頭こっちでじゃあ頭高くしてあげようかちょっと映るようにね頭高くしてうわもう絶対俺じゃあ俺足を振り弱いんだからさいいはい、いいですかマジであなたあのさっき何やあなたさっき何やってきたか分かんないけどこのマイクのテープがついてますよこれえマイクのテープついてますよ大丈夫ですか大丈夫これさどこくすぐったら一番いいのいいですかはいじゃあゆういちろう俺これ押さえてるからちょっと待ってゆういちろうやってなんか俺それあれじゃねえちょっと待ってよ待ってちょっと待ってはい3やって手つかないどの試合になってるどうしてるこれマオニコ動始まっていないのこの試合サッカーサッカーカウントしてくださいよいスタート1 30秒よなんだこの泥試合マオ力強えななんだこの泥試合さあそして校長がいなくなった今誰がくすぐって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 誰がくすぐるやろ俺じゃねえよ俺じゃねえってましてちょっと待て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 俺じゃないって俺じゃないってこのなんかコンセントみたいなのにいて何これいていやいやなんだよこれ痛い痛い痛いはい、はい結果としてですねこの罰ゲームは二度とありませんなんだこれ何これちょっと雄一郎ちゃんとやったのやったよこれやる案外ねえ誇張グループもきついねちょっと何なんこれきつい確かにね、今日正直言っていいですか、はい、今日ですねこれね第9回なんですよ、はいあのまあ、0回もあったんで記念すべき言ったら第10回なの10回目ですね10回目のゲストをなんと平田雄一郎、はい、そして番組史上最低の番組ですこれおいなんでよグズグズだよこれ雄一郎俺がいいんだそれがいいんだってねまあ確かにね、うんうん、雄一郎といえば、うん、グズグズいやグズグズじゃないよこれもあれだよゆったりだよゆったりの部類だもんねそう
ただそのね、ルーズな感じをこれからもね、はい、レギュラーになるということで。本当に知らない。そのこのグズグズのおかげで、このバスケ向けた浜尾のこの一言も聞けずですよ。いやでもね、俺、はい、もうね、一言言いたいのは、本当なんで校長が入ってきたのかっていうのをなんでいきなり校長が入ってきたの、校長好きだったんだよ。始まる前に、それがね、俺すげえ不思議でしょ。今日会食でね、あの酒飲んできたっつうから今日は酒飲んでる。ちょっとほろ酔い気分でしかも平田が来るからいいぐらいの誰も聞いてねえのに、4杯飲んできたっつうね。こんな感じなんですよ、さあ私ね。そう、というわけでですね、もう本当にもうこんな感じで、もうコーナーはもう最後になっちゃいましたよ。はい、さあ、というわけで、今日のヒートアップユーはここまでになります。あ、違いますか、告知。はい、このコーナーを、おい、タッキー、まだまだ、まだあるよ。このコーナー閉めてくれって、だってこれ閉まんねえもん、ね、何これ。タッキー頑張れ。さあ、というわけで、いいんですよね、コーナー、コーナー。これ何コーナーだったんですか、って始めから。さあさあ、まあ、ゲームコーナーで、ゲームコーナー。まあ、というわけでゲームコーナーは以上になります。はい、というわけで、次回放送に向けてのお題メールを募集したいと思います。はい、次回までのお題は、私、懺悔しますです。やっぱね、人いろいろね、こう生活してたら謝りたいこととか、あの時ちょっとミスっちゃったなとか思って、なんかここで言っときたいなってことはあると思うので、ぜひ皆さん、懺悔エピソードをお待ちしています。そして次回のヒートアップイブは、はい、8月13日火曜日お送りいたします。は、失礼しました。9月の13日ですね、火曜日お送りいたします。ちょっと時間の方はまだ未定なので、うん、また、ニコ動のサイトの方で見ていただけると嬉しいです、はい、さあ、というわけでいいですか、もう言い残すことはないでしょうか。ないでしょうか。そうですね、あの、はい、あ、そうだ、ブログを始めたので、もしよければ見てください。あ、はい、さあ、というわけで今日のゲストの平田雄一郎さんでした。それでは皆さん、おやすみなさい。ユイツイロワさんでした。ユイツイロワ、ヒェー、ユイチフォー。よっしゃ、もう寝ようぜ。よし、寝よう。おやすみ。寝ようぜ。あ、もうもう寝んだよ、俺。おらぁ、お前ら、今日の番組、ぐしょぐしょにしろ。ちょっと、わかった、わかった。おい、平田を失せ。平田も平田を失せ。お前ら、いかにしろ、もうこれ。汚ねえだよ。汚どんまい、タッキー。タッキーさん。タッキー、お疲れ。ね、いい司会だったよ。もう早く終わってよ、もう。終わってないよ。なんで終わってないよ、終わるって名前だったじゃん。ダッキー。なんで